飯を。朝からがっつり抜き。これね、ラットマン用。よし。なんだこれ。大原さん。なんで大原さんなの？ガトちゃん。呼んでるよ、ガットくん。はい。お坊さんに持ってくる。はい。足ついベーコンですか。いつものアスパラベーコン。アスパラベーコン。今日は卵はある。卵アスパラベーコン。あ、なんかベーコンが飛んできた。いいですね。一つベーコン落ちた気がする。あ、ベーコンここに入ってた。そうやろ。ほら。そうやろ。フレンチプレスのコーヒーです。前来て。前来て。前来て。お、すごい。いい感じやね、でもね。ダメだ。無理。どもいかん。練習。ダメです。練習だよ。無理。これできんの？これできんの？聞こえたい。目標ここ。ああ。カエルがおる。はい。
ちり取れた。綺麗に片付きました。ねえ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございます。座頭市のあたりとかはちょっとダメですか。